5本。テレビをご覧の皆様、お久しぶりです。サイです。今回の光の5は番外編、それもなんとアキラが光に出会った時のお話なんですよ。そう、小学6年生のあの時です。あの時そうです、私が遥かな高みから東野明を見下ろすあの名シーンが再現されようとされない。それでは私今回出番なし。あ、甘かった。